これは私の姪っ子から聞いた話なのですが、いまだに信じられません。この投稿は私自身の頭を整理する意味でも投稿させていただきました。姪っ子はまだ学生で、学校が終わると帰宅して柴犬のさくらと散歩に出かけることが日課になっていました。いつもなら夕方早く帰宅していたのですが、この日は先生の手伝いをしていたため、いつもより遅くなってしまいました。しかし桜との散歩は彼女にとっても桜にとっても大切な時間であり、どんなに疲れていても行かないわけにはいきませんでした。急いで家に帰り、桜を連れて外に出た時、何かが違うとすぐに感じたそうです。桜がいつも通り楽しげに歩くどころか、妙に落ち着かない様子でしきりに周囲を見回していました。まるで何かに怯えているかのように、耳を後ろに伏せ低くうなり始めたのです。そして何かに反応したかのように、突然吠えたかと思った瞬間、リードを引っ張り、姪っ子の手を振りほどいて猛然と走り出してしまいました。桜と叫びながら、姪っ子は全力でその後を追いました。夕暮れの光が薄れ始め、あたりは少しずつ薄暗くなっていきます。桜が向かっていたのは家の近くにある樹海の森。その森には昔から良くない噂がありました。誰もが敬遠する場所で、そこに足を踏み入れることはほとんどありませんでした。なぜならこの世ではない何かがそこにいる。森の奥深くには鬼が住んでいるという噂が地元ではまことしやかにささかれていたからです。姪っ子もその話を知っていたため、森に近づくことはいつも避けていました。けれど桜を見失うわけにはいきません。必死でその小さな背中を追いかけて、気づけば彼女は森の入り口に立っていました。桜、待って。しかし桜は止まらず、森の中へと突っ込んでいってしまいます。姪っ子はためらいながらも桜を追って森の中に踏み込みました。霧がひいすげり、昼間でも薄暗いこの森は夜になるとほとんど視界がきかなくなります。彼女は桜の姿を必死で目で追いかけましたが、気づけば森の奥へ奥へと誘われるように進んでしまっていました。どこ？ここ？森の中に入ってしばらく歩くと、道は完全に消え、見知らぬ場所に迷い込んでいました。風が冷たく、霧がざわめく中、突然何かが聞こえてきました。それはかすかなささき声なものでしたが、さらしゅう親のようのいないはずです。周囲には誰もいないはずです。恐怖に駆られた姪っ子は、なんとか桜を見つけようと必死にその声を無視して歩き続けました。やがて霧が立ち込め始め、視界はさらに悪くなっていきます。桜の姿はどこにも見えません。それでも姪っ子は進み続けました。心の中では何か不吉なものが近づいてくる予感が強くなっていきました。その時です。目の前に大きな影がゆらりと現れました。それは人の形をしているように見えましたが、異様に大きく何かが違う存在感をほろっていました。目の前に立つそれは鬼のように見えたといいます。冷たい汗が背筋を伝い、彼女は動けなくなりました。足がすくんでしまい、声も出ません。そして突然その影が一歩前に踏み出しました。この世ではない何かが本当にいるのか。その瞬間、彼女の思考が真っ白になり、目の前が暗くなっていきました。気がついた時、彼女は自分の部屋のベッドの上にいました。横には桜が静かに眠っていたそうです。まるで何事もなかったかのように。これは夢だったのか、それとも本当に。姪っ子はいまだにあの出来事が何だったのかわからないと言います。しかしあの日を境に森に近づくことは二度となくなりました。